こんにちは。皆さん、ながら手話をお聞きいただき、ありがとうございます。今回、岐阜県美術館で始まったながら手話について紹介をさせていただく、ながらーのゆかっちです。ながらーとは、岐阜県美術館アートコミュニケーターの愛称で、2020年の春に活動をスタートさせました。私たち、ながらーは、アートから生まれるコミュニケーションを大切にして、岐阜に生きる人々やテーマと結びつきながら美術館を拠点にアートの縁を編んでいく存在として人と人、人と作品、人と文化をつなぐ様々な活動を行っています。さて、美術館に足を運んで様々な作品を見ていると、この作品は何だろう？どのように鑑賞するのかな？と思うことはありませんか？あるいは、他の人はどんな風にこの作品を見ているんだろう、自分と同じことを感じるのかな、と気になったことはありませんか。そんな、なんやろうね、の気持ちが芽生えた時に、他の人のおしゃべりを聞ける番組を作ろう、と、ながらーたちが集い、放送部を結成しました。そこから生まれた企画が、このながらジオです。ここでは、ながらーたちが、美術館で展示されている作品を見て、自由気ままに思ったことを話しています。ながらーたちは学芸員ではないので、専門的な説明をするのではなく、美術館を訪れる方と同じ視点で作品を見て話をしています。ぜひ、作品の前で、または作品を鑑賞した後に、ながらジオを聞いて、私たちながらーと一緒に、様々な想像を巡らせて、作品を楽しんでみませんか？ながらーたちの言葉に、クスッと笑ったり、そんな見方もあるのかと新しい発見があったり、自分とは全く異なる発想に納得したりしなかったり、ながらジオを聞く前とは違う感想や見方が生まれてくるかもしれません。そしてこれから美術館を訪れた時に、他の誰かと作品を見て自由に感じたことを語り合いたくなるかもしれません。このながらジオで皆さんと一緒に作品鑑賞をするのは、みなっち、こんちゃん、ひろろ、すーさん、しまけん、ひらっち、まぶっち、のこてん、けいこちゃん、ゆかっちの10人の放送部のメンバーです。それでは、お聞きになりたい作品の QR コードをお手持ちのスマホで読み込み、ながらーたちのおしゃべりをお楽しみください。